さあどうもアブダス TV のアブダスです。はい、やってまいりました。今日はですね、引っ越してきて、まあそれに伴ってなんですけど、パソコン環境をねちょっと変えようということで、Mac、Windows ある中で、今まで Mac のパソコン一つで、ブートキャンプっていうのを使って、Windows も使ってた。で、PUBG やってたんですけど、このうちに引っ越して、分けて、Windows は Windows、Mac は Mac っていうので、少しでもちょっとパソコンをね、快適にするために、ちょっとお金を投資したわけですよ。本当にちょっとですよ。ゲーミング PC を買ったわけではないので、あれなんですけど、で今回ね、そのパソコン買ったんですけど、なんていうの、なんかその中古の寄せ合わせみたいな感じのパソコンを買ったんですよ。で、っていうのが出しましょう。これ、とりあえずこれね、ドン。はい、こちらでございます。はい、こちら、はい、こちらでございます。はい、これはですね、デルの、なんて型番だ？オプティプレイス。プレクス、プレキス、プレキス、プレキス、デルの、中古のなんか側にマザーボードがつっ張ってるやつガンって入れて、GeForce っていう、グラフィックボード、GT1030 っていうのが入ってて、でメモリは 16GB に変えたんですよっていうやつをこれ今使ってるんですけど、 CPU がですね、これインテルコア3なんですよ。こう聞いて分かる人は分かると思うんですけど、結構きつくねえかっていう話なんですよ。実際ちょっと使ってみてきつかったですっていうのが、ゲームやるだけだったら全然いいんですよ。 PUBG やるだけだったら全然いいんですよ。ただこれ PUBG をその YouTube に配信しようと思った時に、ただでさえこれ PUBG やるだけでも CPU のパーセンテージを結構占めちゃうんですけど、そっからさらにその OBS を使ってエンコードするってなると、もう CPU パンパンになっちゃって、もう全然動画配信できないんですよ。もう実際にそれを見た方いらっしゃると思うんですけど、めっちゃカクカクなんですよ。カクカクすぎてもうどうしようっていうレベルだったのですよ。で今回、これもまたしてもちょっと中古で買ったやつ、新品じゃないんですけど、そこのね CPU を交換してみようかなと思い、ちょっとこちらを買ってみました。ちょっとちっちゃくて分かりづらいんだけど、はい、これね、これ新しく買ったんですけど、こうかな、新しいその CPU なんですけど、これさ調べて買っては見たんですけど、これはねインテルコア5、コア i5 の3570っていうタイプのやつねを買いました。でこいつに刺さってるのがインテルコア i3 のなんだっけな、インテルコア i3 の3240っていう型のやつなんですよ。で、俺知識がないからちょっと違った考えかもしれないですよ。調べたらその3000番台だったら合うよみたいな感じの検索結果だったんで、とりあえずこれ探して楽天で買ったんですけど、これにつけてみて、その OBS 配信して、エンコードどうなるのかっていうのをちょっと試したいなと思って買いました。価格はね、中古なんで、1万円ぐらいだったんですけど、行ってみようかなって思って買いました。で、インテルコア i7 とかでも良かったかもしれないんだけど、いいかなと思ってこれでやってみました。とりあえず今日は、とりあえずこれ開けて、これ取り付けてみて、電源つくかどうか、であと配信した時にどうなるのかっていうところをちょっとやっていきたいなと思います。はい、というわけでね、こちらちょっと実際ちょっと開けていきたいなと思います。静電気とか怖いんだけど、ちょっとそこはもうね、もうやってみるしかない。開けよう、オープン、ガシャ、はい、こんな感じになっておるわけですよ。とりあえずこれ線抜いた方がいいのかな。いやでも線取んなくてもいけるよねこれ。何が正しいんだろうこれ。いや緊張だよこれ、だって初だもん、初。よし、は取れると。取れた。オープン。どこにいんの？CPU は一体どこにいんの？問いたい。ないよ。ここじゃない。ここじゃない。ここじゃない。戻します。ここではなかったですね。あっ！マジで？
マジで。これネジつけるの大変じゃん。ここにいらっしゃるっぽいんで、ここか、ここの中か。これどうやって外すの。ここだけで止まってんのか。じゃあこれ外せばいいのか。よいしょ。あ、怖い、怖っ。お、取れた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 。これを交換すると。で、本当はこれなんかグリス塗った方がいいんだろうけど、ちょっと一回つけてみてもいいかな。これさ、外しづら、これさ外しづらいんだけど、取りづらいんだけど、むちゃくちゃ。これどういう梱包。こう切ったのをここに今度は取り付けると。 OK、 ぴったり。で、ガチャコンと、これでついたということですね。じゃあ戻します。はい、というわけでね、ここからちょっと電源をつけてみて動くかどうかちょっとやってみたいと思います。雲めっちゃピント合わねえ。よし、つけるぞ。電源ここにねあるんで、いきます。電源オン。つくかどうだ。これでつけば俺の勝ち。あ、一応さ、そのさ、なんか確認する方法ないのかな。なんか嫌な予感がしてきた。嫌な予感してきた。読み込みにすげえ時間かかってる。お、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 お待ちください、お待ちくださいって出ました。きたー、ついたー、きたー。とりあえずじゃあちょっとログインします。お、きたー。とりあえずね、とりあえずまあインテルコア5になってればもう OK なわけですよ。バージョン情報、ここか。きたー、ちゃんとなってます。インテルコア i5 になっております。読み込みされております。 OK です。とりあえずね、これでちょっと使ってみて、どうかになりますね。ちょっと待ってね、ちょっと立ち上げてみようかな。パフォーマンス CPU、 これでプレイヤーの、勘弁してよ。あの、立ち上げてなかったんで PUBG が今アップデート入ったんですけど、ちょっとできないね今。まあその模様はあの生配信で実際試してちょっとやってみたいなと思いますんで、とりあえず今日はまあ、CPU 交換できたということで、終わりたいなと思います。いや、長くやったな、ちょっと時間かかっちゃった。あと、なんか知ってる方いたら教えてほしいんですけど、その OBS で PUBG を配信するとなんか動画の出力が低すぎますみたいな、なんか受信してるのが低すぎますみたいなエラー出て、めっちゃあれしちゃうんで、ちょっとなんか方法あったら教えてくださいというわけで、また次回の動画でお会いいたしましょう。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。バイバイ。